からリバイバルが始まると信じています。その時に私たちは地の使者となり、この世の中で輝き、隣人に地の証しに頼して立ち上がることができるのではないでしょうか。その時も皆さん今期待していらっしゃるでしょうか。期待していらっしゃるでしょうか。期待していらっしゃるでしょうか。We'll be right back.
思いますので、ぜひちょっと。
になると想像したことありますか？どんな風になるでしょうね。私たちは災害が起こる時もわからないですよね。でも本当に映像で興行を見る時に突然起こります。自分は大丈夫だと思っていても突然起こってしまう。Oh, no.
します。愛します。心注ぎ。
が再び引き寄せられて、あなたの御座に行くことができることを感謝します。主よ、私たちだけにとどまることなく、この国のために皆をあなたのもとに引き寄せてくださいますように。今イエス様の血の力をこの日本国民、日本の国土に宣言します。あなたの許しの御業を褒めたたえます。感謝し、イエス・キリストの皆によってお祈りいたします。アーメン。救い主に感謝の拍手を送りましょう。その時代から99年という時を迎えています。そしてその大正時代に起きたリバイバルは、実はこの地域で起こったリバイバルということもできます。私たちはしかし、その先人たちが、私たちの父たちが掘ったリバイバルの井戸を埋められてしまいました。日本はリバイバルのない国、宣教の墓は、いや違うんですが、そのように呼ばれてしまうような、そのようなことが起きています。しかし私たちが祈りを求めるならば、この御言葉にある通り、第二歴代史7章14節にある通り、リバイバルの井戸は掘り返され、かつてなかった、今まであったそのリバイバル以上のリバイバルが起こるようになっていきます。アーメン。私たちはそのための備えをする者として選ばれ召し出されていることを感謝します。アーメン。今日の午前のセッションは、そのリバイバルに関して、またですね、教会が増え広がっていくことに関しての深い知識と、また、グローバルのですね、働きをして、その見聞が本当に豊かな永井先生を講談にお迎えできることを感謝しています。永井先生を講談に拍手でお迎えしたいと思います。こんにちは。グアムはですね、宮城県黒川郡大平村というところに住んでいます。皆さんのような都会の人間ではなくて、私たちの教会の前はですね、人が通るよりも野生動物が通るのが多い、そういう、ちょっと大げさに言ってますけどね、ちょっと持っていきますからね、ですから、ついついそういう癖が出てしまって、まあ、どれくらいで聞いていただくのがいいのかな、70% 引きぐらい聞いていただくのがいいのかな、これから私の内容はそうではありません、本当に大切なことを皆さんでお話したいなと、そんなふうに思っています。今日のテーマは、リバイバルと教会増殖、まあ、ここはちょっとなんかこう、レクチャーっぽくなるかなと思います。そういうぐらいに思っておられる人がいるかもしれませんけれども、大正リバイバルというのは、実はですね、1919年の11月の17日ですね、の徹夜祈り会から始まりました。でもこれは今日パワーポイントですね、自分で操作できないので、適当に私の話している内容に応じて書いていただいたらいいかなと思います。大変ご迷惑をおかけしますけど、でその大正のリバイバルですけれども、1919年の11月の17日、ヘトバス教会で徹夜の祈り会が行われました。でそれはですね、飯田というところで教会で伝道集会をするため その準備のための祈り会だったんですね。ですからこのヘトバス教会でその祈り会が行われたんですね。これの次ですね、最初の言った、そうですね、これですね。そしてそれが、実はですね、その祈り会がですね、結構続いたんですね。で飯田でも4日間ぐらい続いた。まず東京に戻ってきて続いて、そのまま続いて、それが、来年の、じゃない、1920年ですね。来年じゃないですね。だから2020年までから、その大正リバイバルの始まりを時だと言われてますけども、その3月の26日から30日の4日間ですね、名前はね、いろんな本によって違ってるんですけども、まあ、一番派手な名前を選びました。全日本リバイバル大祈祷会、ね、いいですね。皆さんは大祈祷会というのに参加されたことあります、ね、私大祈祷会やりたいなと思ってます。何が大きい祈祷会なのかって、それはもう祈る人たちの熱量が熱い祈祷会です、すごい先生が呼ばれて素晴らしい説教を聞くというよりも祈りが大きい、そこに参加する人たちが何をしたかというと、それは祈った、それ以外誰に会ったとかね、そういうことではなくて、本当に神様に求めた、そういうような祈祷会が行われました。そしてそれが実はそのまま続いて1930年、つまり10年間
続く形でその下地となって、それが元へとなって、そして1930年の昭和、ホーネスリバイバルと呼ばれているリバイバルにつながっています。ですので、ヨドバシ教会近いでしょ。今日もね、実は私、わざと中央国で降りて、ヨドバシ教会の前を通って、ここだって思いながら来たんですよ。私は本当にこの地域で、今日、実際にこの11月4日、ここで皆さんとご一緒にこういう時間を持てることを本当に神様に期待しています。2019年の11月の4日から始まった神様の働きが、それが続いて、そして日本にリバイバルやってきたって、皆さんにちょっとこう胸張りますよ。信頼を下回って始まったんですよ。どうでもいい話、そこで始まったからね。さっき言ったように、私たちの想像とか願いとかをはるかに超えて神様働いてくださる方なので、私はもう誰がとかね、どういう方法でとかっていうのは興味ありません。もうそれ以上に神様が働いてくださる神様の御業を見たいなと、そんな風に思っています。そしてちょっとリバイバルについて皆さんとね、いろんな定義があるので見ておきたいと思います。一応私進学校 の学院長もやってるので、ちょっとそういうところも片鱗を見せておきたいなと思ってちょっとアカデミックなねところです。でも全然中身は違いますので、ご安心ください。はい、それで次の出していただくと分かりますけども、リバイバルこのようになっています。一つの定義ですけども、特にキリスト教をはじめとする宗教の分野においては、それまで形式化したり世俗化したりしてきた信仰の状態から、いいですね、ここね、再び生き生きと燃え上がる復興する運動を指す。で、次これね、続きがあるんです。リバイバルはとりわけプロテスタント教会において時々起こり、時々起こりって書いてあるんです。すごいね。まあ、そうなんですよね。教会史を調べると起きてます。20世紀においても時々起きてます、状態化をしてます。そしてそれは多くの場合、熱烈な説教と、皆さん今日は熱烈な説教を聞いていただきたいと思います。私は通称バリバリのペンテコステで育ちました。だからバリペンと自分で呼んでます。以上。熱烈な説教と祈りです。これは熱烈な祈りです。そして精霊の顕著な働き、罪の悔い改めと信仰の告白を伴い、その結果として何て書いてあります？伝道が急進展しって書いてあるんですよ。リバイバルっていうのは、ただ私たちが燃やされてすごいって皆さんが宙をね、大体15センチくらい浮かぶようになることで終わるんじゃないんです。まあ、それが起きたらすごいですけどね、それだけでね、取材が来るでしょうけども、でもそれで何か特別な体験をして、私たちが恵まれて、私たちが祝福されて力を受けるだけではないんです。そのことを通して必ず伝道が進展するんです。伝道が進展しなければリバイバルと言えません。それはただのお祭り騒ぎです。そういうこう一時的に興奮するとか、一時的になんかちょっといいトランス状態になるっていうような、まあそれはね、別の方法でも作り出すことできるわけですよ。ですからそうではないんですよね。神様が、精霊が働いてくださる、そのようになる。そして多くの人々が改心し、伝道だけじゃないんですよね。伝道を通して人々が救われてるんです。リバイバルは教会に人が集まるということ以上に人々が救われてくる。そして教会も急成長していく場合が、何て言うんです？場合が多いって書いてある。これね、定義としては実は正しいんですよ。これまでの歴史の中でやっぱりそんなに増えなかった時もあるんですよ、リバイバルの結果。残念ですけどね、いろんなことがあって。そして次のページ、教会史や宣教師の分野では大覚醒運動がほぼ同一個としても知られて、まあアメリカなんかではグレートアウェイクニングというような名前で、つまり大覚醒運動みたいな言われています。これはですね、先月10月の1日に出版されたばかりの、中村聡先生の中田十字とその時代、この後はすごいですね、今日への継承、教訓、警告って書いてあります、これとてもあの興味深い本、分厚い本ですけど、もし皆さんね、お読みになっていただく、もう一つ皆さんに紹介しておきます。定義です。信仰復興とは、次の
神の民に与えられる聖霊による霊的覚醒です、ね、こういう定義皆さんに紹介するんですけど、これ全部ね福音派と言われる人たちが書かれている定義です。ペンテコステカリスマ主が書いている定義じゃないんです。皆さん喜んでください。日本の教会はだいぶ近づいてきます、まあ、まあちょっと偉そうなね上から見せるんですけどこういう期待感がねこう起き上がってると思いますよ。そして個人の中から始まったと一文で書いてます。リバイバルは先ほどねワシプリーダーの方がおっしゃったように私たち一人一人が神様と出会って神様によって燃やされ神様によって変えられ神様によって清められ神様によって力つけられていく、そこから始まります。リバイバルは誰も置いていきません。みんなが全ての人がクリスチャンが参加することができる、関わることができる、加わることができる素晴らしい運動です。決して個人にとどまらず、そうですよね、神様は素晴らしいお方ですよね。皆さんの神様はどれくらい素晴らしいお方ですか？これくらいですか？皆さんの神様の働き、皆さんの中だけでとどめておくことができます？そんなに神様って適当な、ね、普通の方ですか？そうではないですよね。私たちの人生や生活をはるかに超えて私たちから流れ出ていく、そういう働きへとつながっていくわけですね。だからイエス様おっしゃいました、誰でも乾いているなら私のところに来て飲みなさいと。そうすると何て書いてありますか？あなた方のうちから川が命の川が流れ出るようになる。リバイバルを体験すると私たちはダバ漏れで歩いていくわけです。皆さんが歩いた跡を見るとなんか漏れてるわまあそれ祝福が漏れてるとも言えてます。でもそうやって私たちだけではなくて周りの人たちに祝福をもたらしていく。まさにあのアブラハムに対して与えられたアブラハム契約と同じですよね。あなたを祝福するって、あなたは周りの人たちの祝福になる、その神様の約束を私たちは今から通して体験することができる。そして集団的な規模で広がっていく覚醒運動だと、集団です、チームとして私たちは神様によって用いられていくことができるわけです。でさらにこの定義は続きます。信仰、復興と伝統、宣教とは決して同義語ではないが密接な関連を持っている。救いの喜びは教会に充満するだけでなく教会に充満するだけではなく皆さん、新宿さんの教会が素晴らしい教会で神様はこれまでも用いてくださったことを心から感謝します。でも神様はもっとすごいことをしてくださると私信じています。私の教会もそうです。私の教会の前を歩いている狐が救われる。ここは聞いてね、聞いててくださいね。でもそうやって私この教会の前を歩く人たちが神様と出会う、そういうことが起きるんです、今日新大久保から歩いていくとね、十字の開店前に人々が並んでました。何のお店の前だと、パチンコ屋さんでした。もう一軒スロット屋さんもありました。その前にも人が並んでました。それも整理券を持って50人ぐらい一つの、ね、パチンコ屋さんと並んでましたよ。私こういう光景を教会でこれから神様見させていただけると信じています。特にここはもともとねそういう場所だったと聞いてますよ。この前に人が並ぶと生理券いいですね、見たいですね、生理券。この辺り行列のできる店で結構ありますもんね。そのように神様がそのようにして私たちに働いてくださる。それは教会の中に充満するだけではなくて積極的に、なぜかというと積極的に外に向かいキリストの宣教命令を強く打ち出すことになるというんです。この先生も藤本光雄先生ですよ。今なり総合伝道の先生です。福音派の先生です。私たち期待することができるんです。これがリバイバルの定義なんです。これがリバイバルで私たちが少なくともこれ私これ以外も少なくとも体験できることです。これ以上のことを神様はしかし私たちのために用意してくださっています。具体的に教会としてこのリバイバルとの関係について見ていく前に少し私たちのクリスチャンとしての歩みについて皆さんに少しご紹介をしておきたいと思います。私たちは
神様によって救われた時に関係の中に入れられるんですね。まず私たちが入れられる関係というのは神様との関係です。まあ、3つの関係って私はそのようにして説明することが多いです。1つ目は神様とクリスチャン、また教会の関係です。それが礼拝と、まあ、礼拝の中には礼拝という言葉自体は大きな言葉なので、私は賛美も祈りもまた毎日のデボーションの時もそういったものも全部含まれる、つまり神様との関係です。この関係が私たちにとって重要な関係であると同時に、それが私たちにとって一番元になる関係です。でもそれだけじゃないですね。神様、私たちが救われたら神の家族の中に入れられて、それと同時に私たちは周りのクリスチャンとの関係の中に入れられます。で、皆さんの隣に座っている人は幸いなことにって言っておきますね。残念なことにとは言いませんが、幸いなことに皆さんの家族ですね。その隣に座っている家族です。私の前に座っておられる、今日初めてお会いしました家族です。これからよろしくお願いします、ね、結婚式の時なんかさ、皆さんあれでしょ、親族紹介になるでしょ、今日はね、多分新宿社会教育初めて来られたような方もおられるかもしれないし、また、そういう意味では初めての方とお会いするチャンスなんです。でもね、皆さんね、親族なんです。だから自己紹介してください。長い付き合いです。ずっとです。永遠です。残念でした。喜びでしょ、皆さん、ね、あ、親戚って名前知らないけど後でね紹介します。親戚ね、青年、そうやって私たちは、私たちはそういう環境の中で、でもそれだけじゃないんですね。私たちは神様によって神様との関係の中に入れられるだけではなくて、また神の家族として周りの方たちとの関係の中に入れられるだけではなくて、私たちはこの世の中との関係にも生きるわけです。クリスチャンは決して、特にプロテスタントの教会では私たちは何かね、修道院みたいなところに入って一生それで終えていくような生活を推奨しているわけではないですね。積極的に私たちが世の中に出ていって、それぞれが使わされているところで、それが教育の分野であったとしても、政治の分野であったとしても、それが産業の分野であったとしても、それがさまざまな、ね、分野であったとしても、そこで神様が栄光を表していくって、そのように私たちは使わされていくわけ、世の中との関係、さあこの関係の中に私たちは生かされている。神様とのキリスト者との関係、それは礼拝です。神様との交わりです。まあ、これ重要ですよね。神様との交わりというのは神様とフェロシップする、聖餐式のことをコミュニオンという言葉で表現します。私たちはそのようにして神様とカムユニオン、つまり一つになる、これが神様との関係です。神様のことを私たちは知る、神様は私たちのことをよく知っておられますよね。なぜかというと私たちはお作りになったお方ですから。だから私たちは神様に知られていますけれども、私たちはまだ神様のことを十分に知っているわけではないんですよ。神様のことを全部体験したらびっくりしますね、私たちね。多分破裂しちゃうんじゃないかなと思います。皆さんね、天国に行ったら何すると思います？礼拝する。そうですか、ね、みんないろいろやりたいことありません？美味しいものを食べたいってね、子羊の宴会とかであるからね。あれ、子羊を食べる宴会じゃないですからね。そうではなくて、神様が用意してくださって素晴らしい宴会で、そこで私たちは食事をさせていただくことができるわけでしょ。だからもちろん先ほどしたとおり賛美を捧げることもまた神様でもね、一番私が期待しているのは神様のことをもっと知るっていうことを天国でするんですよね。でね、そこで私はですね、天国に行っても私たちはね、神様の素晴らしさでずっと驚きっぱなしじゃないかなと思うんですよ。で、うわそうだったっけ、うわイエーあの時、うわとか言ってもずーっと驚いてるんですよ。私だから楽しいんです。で、自分だけじゃなくて、あ、そうだったんですか、皆さん、そうだったんですか、うわすごいですね神様って、みんなで驚き合う。神様すごい方でしょ。だから私たちずっと驚いて
ずっと神様を本当に体験することができる。二つ目の環境、先ほど説明しました他のクリスチャンたちと交わりです。コイノニアという言葉で説明されますけども、それは共有するということですね。いろんなものを共有するんです。私は田舎の地方の教会のご一緒もう二十数年させていただいてます。横浜の教会から地方の教会に移った時に、その大きな違いに戸惑いました。大体ね、皆さん3月くらいになると私たちの教会ではさよならをたくさんするんです。特に若い人たちがさよならをそして新宿社会が来るわけでしょ。本当ですよ皆さん。でね、もし私がね、いや自分の教会だけ私の教会だけが成長すればいいんです、そんなこと言ってたらね、全然他の教会と交わりができないわけでしょ。でもね、私はああ東京にあるいろんな教会が私たちの若い子たちだったり、まあ、若い子たちだけではなくてね、いろんな関係で都会に行っていく、またまあそこから地方にさらに地方に行く方たちもおられますけども、そういう人たちを迎え入れてください。そうするとどうなるかというと、さらに親しい交わりがそこで生まれてくるんですよ。まあ都会の教会もね、私が横浜の教会にいましたからよくわかるんですよ。そういう人たちが来るとね、おお面倒見てあげようと思うわけですよ。どうせ地方の教会、まあ、あまり大きな声で言うとよくないかもしれないけれども、まあちょっとだけ皆さんに敬語のつもりで言いますよ、ね、でもね、私やっぱり日本の全国の地方も都市も教会がね、一緒に次世代を育てていくっていうね、そういう重荷を共有することが必要だと思うんですよ、だから連携していくこともできるし、また今はね U ターンとか I ターンとかいろいろありますけど、まあ戻っていく人たちも出てきます。そういうような働きのために、特に宮城県に住んでると復興のためにって言って都会から移り住んでくる、そういうクリスチャンたちがいるわけですよ。そういう人たちを通してまた神様は地方に神様の祝福をもたらしてください。そういう交わりです。いろんな交わりをすることができます。まあ、結婚もそうですよね。いろんな教会の方たちが結婚していくことによって、そのことを通していろんな形で私たちはその交わりを深めていくことができる。それが3番目の宣教でしたね。3つ目の環境、宣教です。宣教は基本的に私はこの一言に尽きると思っています。ヨハネの福音書の3章の16節、神はその一人子を私たちこの世の中に与えてくださったことに何て書いてありますか。この世界を、この世を愛されたって書いてあります。皆さんはこの世を愛しておられますか。でもね、もちろん聖書の中にはこの世と世のものを愛してはならないっていうね言葉がありますから、私たちはそういう意味で大切に、つまり私たち最高の価値最優先していくわけではないです。だけど神様の願いは何のかというと、この世を愛しておられる。つまりまだエサのことを知らない人たちが救われてほしい、そのように願っておられる。だから神様のことを私たちが知って、神様の御心を私たちが自分のものにして神様を愛していくと、私たちも神様と同じように世を愛するものに変えられている、ね、世の中に対する見方が変わってきます。新宿歩いててもね、なんだこの自分たち先月もね、最後のあのハロウィンの時に渋谷なんかに出てね、なんだよもう気が付いた、神様火を殺してやれとかって祈らなくなるわけでしょそうじゃないんですよね。そういう気持ちがちょっとなったとしても、ああすいません神様、神様ここにあなたの愛が注がれるように、あなたの救いがなされるように、そのように私たちは祈っていくことができるわけです。福音は良い知らせだからです。だから私たちは良い知らせを私たち伝えなければならない。なぜ良い知らせなんですか。それは神様が良いお方だからです。神様は良いお方です。私たちクリスチャンが決してブレてはならないのはこの部分です。神様が良いお方である。いろんなことを私たちが体験します、人生の中で。だけど神様は良いお方です。ものすごい良いお方です。
先週の金曜日に日本を代表する牧師の一人森本春子先生の90歳のお誕生日のお祝い会が行われました。皆さん森本春子先生ご存知の方もおられると思いますけれども、山谷でホームレス運動、ホームレス運動を60年以上させたりです。そしてその先生のね、私が本当にその先生とのお前じゃの中でたびたび教えていただいたんですが、神様は最善以下はなさいませんって言ったんです。神様は最善以下はなさらないんです。ある時先生がね、講談で小柄な方でしょ、神様最善以下なさらないって言われたんですよ。私もその先生 の, その声にはそのなんていうのかな、圧倒されたというよりもそのメッセージに圧倒されました。神様は最善以下をなさらない、皆さんの人生にベストを出してください、良いことをしてください。私はその点で、私はその点で決してブレないようにすることができたかなって、ね、そんなふうに心から願っています。だから良い知らせは、私たちは良い知らせとして伝えることが必要です。それが私たちにとって求められている。さあここから本題に入ります。まあ、牧師は序論が長いってよくありますね。まあ落語でもね、あの枕の話が面白い人がいてね、枕だけが30分くらいで本編10分で終わっちゃう、そういうことがあります。まあそれほどよくはないですけど、まあ結構そういうレベルだと思いますけど、でね、皆さん教会住職とリバイバルで関係しているのは、その大正リバイバルもそうだったし、まあ、大正リバイバルより顕著なのは昭和のリバイバルにおいて、1930年に起きたリバイバルにおいて、ホームレス教会が大体教会の数が3倍くらいになったんです。もちろんその後いろんな問題が起きました。ホームレス教会自体が分裂していった、まあ、そういうような私たちの昭和の歴史の中では体験を しているわけですけども、でも私たちにとって必要なのは、神様はリバイバルとともに教会を増やしてくださる。ただ必要がなければならないのは、教会は誰が増やしていくのかって、ね、神様が、ね、次の日起きたらあそことあそこに教会ができてましたって言うわけじゃないんですよ。誰を用いて増やされるかというと、ここでは皆さんが用いられるんですよ。リバイバルを体験した人たちを用いて神様は教会を増やしてくださるんです。だから私はですね、いろんなところでこのようにお話をしています。教会増殖は教会の基礎研究ですよって。だから教会として私たちが歩む上で、この基礎研究をやっていないと土台が緩んでしまうということです。何をやってるか私たちは見失ってしまう可能性がある。だからどんな教会も、どんなに小さな教会も、まあ、その小さいっていうのはそのサイズとかね、人数とかとかそういうような意味合いで今は使ってますけど、でもどういうような教会であったとしても、私たちは実は教会開拓、教会増殖へと神様は私たちを招いてくださる。なぜそのように言うことができるのか。それは教会増殖の大宣教命令に大きく関わっているからです。大宣教命令というのは、あらゆる国の人々を弟子とすることであり、全世界に出て行き、すべての作られたものに福音を述べ伝えることです。日本も国際化が進んできてグローバル化してきて、特にこの辺り歩くとね、時には外国人の方の方が多い場合があるわけです。だから私たちは日本にいながらも世界に福音を伝えていくことで、すべての作られたものに福音を伝えることができる、そういう時代に私たちは生かされています。これからもっともっとたくさんの方たちが、それはもう国の政策上かもしれませんし、また日本に興味を持ってくださるということを通して、私たちは多くの人たちが日本に来られるようになるでしょう。それに対して私たちは宣教の命令をいただいたんです。だからオプションではないわけですよ。神様の命令ですから、やった方がいいねっていうことではないです。だからくれぐれも皆さん間違えないでくださいよ。私たちが伝道するとか宣教するのは、なんか今日は気分がいいから伝道しようというわけじゃないんですよ。
そういう雰囲気になったから伝道しろというわけではないんです。伝道を宣教していくというのは、これは私たちにとって神様がイエス様がお命じになっている。私たちには選択肢はありません。神様がそうおっしゃってるんだったら、はい、わかりましたって私たちは連続させていただくことができます。と同時に、この次の言葉を皆さんと一緒に読みたいと思います。マルコの福音書の1章の38節、新共同訳聖書の言葉の方が分かりやすいので、これ皆さんで今3、はい、近くの他の町や村へ行こう。そこでも私は宣教する。そのために私は出てきたのである。もう一度読みます3、はい、近くの他の町や村へ行こう。そこでも私は宣教する。そのために私は出てきたのである。イエス様がマルコの福音書のこの一章で弟子たちと一緒にいろんな町や村へ行って伝道を働きなさいました。ある村で、ある町で人々がたくさん救われる、そういう経験をして、で大概大体人間はですね、たくさんの人が救われるとここに、ね、一つの大きな街道を作って、そこでもっとそこに人を来てもらおうって、そういう具合に私たちは考えます。それ自体が多分悪いことではないと思うんですよ。だけどイエス様はそうではなかったんですね。多分弟子たちが、先生ここを拠点にしませんかって、ね、ここにみんなに来てもらいしませんかって、そういう具合にもちろん言った人、弟子たちもいたんではないかなと。だけどイエス様はそうじゃなくて、私は近くの他の町や村へ私も行く、そこでも私は宣教する。次のスライドを出していただくと、近くの他の町や村へという言葉、皆さんこのこれを目に焼き付けてもらいたいです。皆さんはこの神様からの招きに今日チャレンジを受けている。近くの他の町や村へ、私たちはそのようにして近くの他の町や村へと福音を携えて出ていくことを神様は願っておられます。隣の人に言ってください。近くの他の町へ、他の町や村へって、ね、言ってください、ね、皆なんかちょっと中途半端ですね。近くの他の町や村へって終わっちゃうとなんか中途半端、近くの他の町や村へ行けって言ってください。宣教の冒頭において、地上でのこの交渉会の冒頭において、教会の方向性を定めてくださったんですか。これ私たちは忘れてはなりません。私たちの方が出ていくようにって、そのようにイエスは私たちを促してくださったんです。これは変わっていないんです。名前にも関わらず、残念なことに教会は放っておくと内向きになります。自分たちを守ろうとします。だけど最初からね、イエスさん分かっておられたんです。弟子たちもそういう傾向があるって。だから人の働きの中でエルサレム教会はどんどん次第に内向きになってきました。だからどういうことが起きたかというと、彼らに神様は迫害を許されたんでしょ。でだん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 宣教が難しくなってきました。でもね、その時に彼が思い出したんです。ああそうだったって。迫害されることを私たちが散らされていくことは、そうだ、これこそがイエス様が私たちに願っておられたことだって思い出したんです。だから彼らは迫害された時にも祈りました。神様どうぞ私たちを通してあなたの御業を成してくださいって、そうやって祈ったら何が起きたかというと、この4章の31節、一同は聖霊に満たされ、神の言葉を何て書いてますか、大胆に語り出したというね。教会に集まったとは書いてないんです。そうじゃなくて、聖霊に満たされた結果何が起きたかというと、それらは彼らは神の言葉を大胆に語り出した。福音宣教のために彼らが用いられた。その結果、この4章以降に神様の働きによって、さらに
いろんな迫害が起きていきますけれども、その中で各地に教会が立て上げられているということを私たちは見ることができます。で、一つのモデルとしてイエス様がどのように教会を増やしていこうと願っておられたかを私たちはルカの10章で見ることができます。包括的な宣教のモデルという場合によく言われます。まあ英語ではホリスティックという言い方をされますけれども、そういうモデルとしてルカの10章、マタイの10章の中でも同じようなことが語られていますけど、多分ルカの10章の方が分かりやすいと思いますので、ルカの10章を私たちは見ていきたいと思います。まず何をおっしゃったか、マタイの福音書の中でも同じですけれども、祈りなさいとおっしゃいます。宣教、私たちが教会の聴取、教会改革をしていく上で何を私たちが教義していくことが必要なのか、それは私たちがまず神様の前に祈るということです。神様に求めるということです。何のために祈るのかって、イエス様ご自身はちゃんと示してくださいました。収穫の主に収穫のための働き人を送ってくださるように祈りなさいと、そのようにおっしゃいました。面白いですね。これから伝道に使わせる人たちの収穫は多いから収穫のために働き人を送ってくださるように祈りなさいとおっしゃった。これもう神様の答えは明らかじゃないですか。祈っている人が行くってことですよ。だこの祈りは危険な祈りです。祈ったことあります？この祈り合うでしょ。なんで言ってないんですか、なんでここに止まってるんですかっていう話になるわけです。この祈りをすると必ず神様は私たちに働いてくださってどっかに捕まそうとされます。もちろんね、そういう伝統的な開拓伝道の際じゃなかったとしても、また救いが述べ伝えられていないようなところにそういうような人たちの集まりをと私たちに使わされている。そこで神様のことを伝えるように。ですから祈りからスタートします。でもこの祈りは私を使わせてくださいという祈りにもつながっている。そしてその次にこのルカの福音書10章で関係づくりをしなさいって書いてある。関係づくりで最も効果的なのは一緒に食事をすることなんです。だからこのルカの福音書の10章ではなんと2回食べなさい飲み食いしなさいと書いてます。この後皆さん食事でしょ、もうそろそろどこに行こうかで考え始めるんですけど、たくさんありますからいいですよね。今回の実行委員会では言ってなかったんですけど、今回なぜ午前中の集会、11時間の集会と夕方の集会の間で3時間の時間をできるかというと、これなんです。まあ別に私をどっかに連れて行けって言ってるわけじゃないですよ。じゃないけれども、だけどなんで食べることほど関係づくりに役立つものはないです。もちろん天の御国は飲み国よろしって書いてあるけど、でも私たちがノンクリスチャンの方たちと関係づくりをする上ではこれが大切だと思います。皆さん1週間に1回もしくは月に1回ノンクリスチャンの方と、それがご自分の家族でもいいしお友達でもいいですけど、食事をしてください。私も積極的にそのように食事をするようにします。その家に泊まっていて出してくれるものを飲み食いしなさい。好き嫌いダメってことですね。その次のこと、ハセさんともっと厳しい。どの町に入ってあなた方を受け入れてくれたら出されるものとか私友人のね、韓国系のアメリカ人の方ですけど、本当にいろんなところでね、選挙のあたりなさって、まあすごいもの食べてるそうです。シンガポールの友人の牧師もこの前話してくれました。フィリピンの山奥のところで選挙に行った時に猿の脳みその、お食事が出てきたそうです。でその村のね長老といわれるリーダーたちに呼ばれて、そして猿が顔のまま出てくるそうです。でもそれがね、その場所では最高のもてなしなんですよ。皆さんだとどうします？まだこう頭がこうカポッとこうなってるそうです。それをこう髪の毛をね、毛をこうふっとこう取るようにして、そして
なんかこう手を入れて。でもちょっと掴んで食べるっていうのが、それをこう回すみたいな。おどうしますね、皆さん。日本でよかったですね。後で話しますけど、日本にもたくさん選挙地があるんですよ、ね、十分なんですけど、でもそういうところに神様が使わされる場合があるわけですよ、皆さん。でもその先生食べなそうです、ね、でこうたくさん食べるふりをして、実は掴んだのちょっとだったみたいで、でもそこから関係作りが始まった。その村の人たちがね、全員イエス様と信じた。もちろんね、食べることから救われるわけじゃないですよ。救ってくださるのは神様なんです。だけど関係作りがない限りは信用してもらえないでしょ。関係がなければあなたの信じている神様のことを教えてくださるなんて話にならないわけですよ。だからイエス様もこの時代からおっしゃる、出されるものを食べなさいって。面白いですね。だから牧師たちとかね、宣教師は気をつけないといけないですね。まあ牧師だけじゃなくて皆さんもそうです。そしてその次に病人を癒しって書いてあります。その町の病人を治し、まあこれはニーズに応えていくということです。必要なものを私たちができる限り提供していく。でもちろん神様は私たちを用いてくださるので、癒しのために祈るときに神様は働いてください。でもそれ以外にも具体的な支援をすることができる。今遠くでたくさん教会が生まれています。毎年のように神様新しい教会ここで生まれました、あそこで生まれましたっていうニュースを私たちは聞いています。神様そのように働いてくださって、それはなんでかというと、このニーズに対応するこの働きが今も継続して行われている。神様そのようにして私たちの働きを用いてください。だから私たちはちゃんとその関係づくりの中で、相手が何を必要とし何を求めているのかって聞く必要がありますし、まあね、私たちが語るだけではなくて、むしろ私たちはそうやって耳を傾けていく必要があるということを、このことを通して示されます。そして次に福音宣教です。つまり神の国があなた方に近づいたと言いなさいって、そのようにして神様がイエス様ご自身がですね、このような一つのモデルを与えてる。皆さんどうですか、これだと何とかなりそうですか。なんか難しいこと言ってませんよね。ツールについても実はね、何も書いてないんです。3つの法則でやりなさいとか、エヴァンジェリズムエクスプロージョン、爆発する伝道でやりなさいとか、そんなこと一つも書いてないんですよ。神様はね、弟子たちにこのようにおっしゃいました。同じルカの福音書の中で、あなた方が何を話さないといけないかは聖霊があなた方に教えてくださるって。私たちペンテコステの信仰を持つ者は、もっとここで確信を持って、どこに使わされてもここで神様は何を語ればいいか教えてくださるって、その確信のもとに宣教の働きに踏み出していくことが必要だということです。その時に神様は用いてください。こんなこと知ってたっけっていうことを神様は言わせてくださいます。こんな知恵なんか私になかったのにということを言わせてくださいます。私もたびたび経験するんです、ね、これは言わない方がいいなという時も神様もおっしゃってください。これは言わない方がいいよって。でもと同時にこれは伝えなさいって、予言的な知識の賜物とか知恵の賜物もそうですよね。そのように聖霊が私たちをしゃべってくださった時に、ここで私たちは超自然的な神様の働きを体験することができる。でも基本は神の国が近づいてますよって、悔い改めて福音を信じなさい。そのように私たちも伝えていくことができるわけです。ですからこうやって教会を増やしていくことは、お前の難しいことではありません。シンプルにおっしゃった神様のこの御言葉に従っていくと、そのように言うことができると思いますね。私はですね、まあ、あまり自分の話は説教の中でしない方がいいなとは思ってるんですね。なんかこう自分の話をするとちょっと自慢の話に聞こえたり、でそれで受け取られた人たちもいるので、できるだけ自分の話は盛り込まないようにしているんですけれども、私はですね、牧師の子供です。牧師2世です。
昨日、二世牧師じゃないってね、今言われてる。牧師二世です。ここ、順番間違わないで。昨日ね、その、ちゃんとメモって今日使おうと思ってね、ちゃんと使いますよ。ありがとうございます。それでですね、それもですね、開拓伝道する牧師の家庭で育ったんですよ。そういう人ってそんなに多くないです。だから割と絶滅危惧種的な存在です。珍しいです。だから後で一緒にツーショットで写真撮ってみたらいいと思います。父はね、父はまだ生きてますけども、体があって、まあ、もう今はね、直接的な伝道は全然しませんけど、父自身で8つの教会を開拓しました。父の教会、牧会を通して多分50ぐらいの教会が参ってます。60人ぐらいの研修者が集まって、そういう中で育ったんです。私も生まれた時は父は鹿児島に伝道してたんですけども、そこで燃え尽きを体験して、今風には燃え尽きを体験して、それで、まあ、私が、赤ちゃんの頃福岡に戻ってたんですけど、そこでもう一度再研修をして大阪の茨城市というところに行きました。で、大阪の茨城市というところで、父はですね、教会を建てて、まあ、その教会が、まあ、ハブみたいな形になって、全国の他にいくつもの教会ができていたというような、まあ、そういう働きをしたんです。だから、大阪の教会、で、その後私たちは宮崎県に、宮崎市に行きました。宮崎市、そこから今度福岡市に。で、私はその福岡の段階で、その後は、まあ、進学校に行ったので、そこから先は一緒にしてませんけど、でも今私が牧会している教会は父が開拓した教会なんですよ。そういう教会を引き継いでます。なのでね、正直に皆さんに話します。本当に開拓伝道だけはやりたくないと思って過ごしました。何が出るとね、引っ越しが多いんですよ。もっといい場所で集会できると思うと父は引っ越しますよね。だから引っ越しますから学校も転校する。宮崎の中で私何回か学校変わったんですよ。それぐらい選挙のために、教会を形成していくために、家族も、まあ、家族ぐるみでって言葉はいいですけどね。家族ぐるみで修理を使いしてまいりましたってね、言いたいところなんですけども、結構子供たちが苦労したんじゃないかと思いますよ。まあ、幸いね、5人の子供たち、まあ、私長男ですけど、5人のうち4人はね、献身して、そしてそれぞれ教会で今やってます。だからね、それは素晴らしい神様の憐れみです。ねえ。でね、まあ、そういう中で育ったんです。それと同時にもう一つ大変な大きな問題があります。それはね、キッチンは引っ越しが趣味だったんです。今回ですよ。まあ、瀬戸先生も結構引っ越しマニアみたいな方ですけど、だけど実はね、今回83で、今月84なんですけど、83年の人生の中でこの前、先月引っ越したんです。36回です。ついていく数がたまらんですよね、もうね。もうね、いい家が見つかったら、あ、ここいいとか言ってするんですよ。気持ち分かります、皆さん。まあ、分かる人はいいかもしれないけど。いや、だからね、だからもう本当に、私が決して、ね、開拓伝道をした。もうね、なんていうのかな、確信よりも固いの。頑固な。開拓って聞くだけでも、鳥肌が立つのでいいんですけど、そうじゃなくて、なんかそれには関わりたくないな。だけどですね、2011年の3月に東日本大震災が私を変えました。なぜかというとね、その時に津波の被災にあった地域に教会がなかったんです。
津波の被災というか被害を直接的に受けた教会はたった2つだったんです、うん、ということはあの沿岸地域に全く福音が伝えられてなかった、うん、ということができるそういう状況だったことに私は愕然としたんですよ。内から内回りとかね、女川とかでそういうところ本当に15キロ20キロぐらいです。そんなに近いのに全く教会がなかった。そして私は次の言葉に出会いました。それはこの言葉です。私はギリシャ人にもミカイ人にも知識のある人にも知識のない人にも返さなければならない負債を負っています。私はこの言葉にその時に出会った2011年の大体多分4月か5月くらいです。この言葉を目の当たりにした時に私はなんかね、開拓伝道の犠牲になったかわいそうな男と自分を見てたのが逆になったんですよ。なんて大きな負債を私は負っていたんだろうかって。その時から神様は私の心に働いてくださって、教会増殖ネットワークとかいろんなものの立ち上げに関わるようになって、日本伝道会議でも教会増殖について発表するとかね、そういうチャンスを神様が与えてくださって、神様はこの働きの中に、ね、今も偉そうに言ってますけどね、つい数年前まで嫌いだったのがね、今はもう神様がまさにこれを今の日本の教会に望んでくださってますよって、これは教会の基礎研究ですよって偉そうなことを言うようになってしまった。でもそれぐらいに私はもうこれからリバイバルが起こる一番の備えは教会を増やしていく準備をしておくということなんです。教会をもう今から増やしていく、そうやって受け皿を私たちが用意していくところに神様がそこに働いてくださるので、そのように私たちが神様そうです私たちを用いてくださいってそのように願うときに、でもその基礎はその一番の大元はこのパウロのような考え方なんです。パウロは彼は思っていたんです。彼こそ日本の、日本だけじゃなくて世界のキリスト教会で大きな貢献をした人であったにもかかわらず、彼はこの時思っていた、私はまだ返さなければならない才があるって。皆さん新宿の街を歩いていて、新宿だけじゃなくてもいいです、梅田でもどこでもいいです、仙台でもいいです、そこを歩いていて皆さんそこを通ってくる私たちをすれ違う人たちに、あなたに才がありますという気持ちになってますかってことです。もし私が伝えなければ私は借金をしたままになってしまう。私たちがそのようにして神様はこの負債をお返しするために私を用いてください。だから次の15節では彼はこのように言っています。あなた方にもぜひ福音を伝えたいって。だからこの負債は福音を伝えることによってでしか返せないんです。皆さんは借金持ちです。負債があります。誰に対して負債があるんですか。神様に対して負債ではないんですか。神様は全てを払ってくださいました。でも私たちが負債があるとするならば、日本にもらえるまだ福音を聞いたことのないそういった人たちに福音を伝えるという負債です。この際を私たちは一緒に返していくために神様は私たちを今日このようにして集めてください。日本はですね、次のスライドを見ていただくと、宣教学的には未伝地と言われています。英語ではアンリーチという言葉で使われています。なぜかというと人口の 2% 以下しかクリスチャンがいないから、 2% を超えるともうここは福音が一応伝わりましたと宣教学では見るんです。この国が実はね、世界にあと2つ残っています。どこかというと、1つ目はバングラデシュ、そして日本なんです。そしてこのバングラデシュと日本の旗がなんと似てるんです。これね、偶然ではないと私は思ってます。この前ダッカで宣教会がありました、行きました。そこで思わされました。でも、ね、そこの教会の方がなんかどうも元気が良くなってるみたい。
もうリバイバル起きそうな雰囲気がある。あれそうなるとね、日本が最後とかそんな感じですよ。まあ、どこが最後だ、どこが最後から今までどっちでもいいんですけど、とにかく神様は今私たちに日本選挙のためにいろんな国から人々を送り込んで、そしてその働きを進めようとなさってるし、私は今日本の教会がリバイバルを通してこの選挙の働きのために持ち上げていこうとしてるのではないかって、そのように期待してます。だからまだ未電池と呼ばれることがあります。教会が未設置な地域というものがまだまだあります。まあ、市町村合併でかなりその数が減っています。だけど実際的にはまだ2000以上の教会の未設置地区があります。2000です。ですから教会が本当に心を合わせて私たち歩んでいくことが必要ですね。で、一つの皆さんにとってちょっとイメージできる数字を挙げておきます。まあ、数字だけでは全てのことを言うことはできません。日本には8000ぐらいの教会ありますね。8000ぐらいの教会で、少なくとも全ての地域に教会をって考えると、大体5万ぐらいの教会があった方がいいなってよく言われています。なぜ5万か、一つの目安になるのは、実は日本に今コンビニの数が5万ぐらいあるからなんです。つまり自分の地域、私の村にもありますからね、コンビニがいくつかね、歩いて行けるところがないですけど、あるだから、そうやって今どこにでもコンビニがあるんですよ、ね、だからこの新宿シャロムだとこの下にコンビニがあるからね、このは一つカバーしてるから、でもちょっと行ったらファミリーマートだから、そこにも教会あってもいいんですよ皆さん。新宿とかっていくつ教会があっても足りません。それぐらいに、実はそのコンビニの数と同じぐらいの教会の数ができたらじゃないか。そうするとですね、大体一つの教会で50人ぐらい作るよ、平均してで作るようになったら、それで250万人ですから、ようやくそれで 2% を超えることができるという計算なんですよ。それでも 2% です。皆さん、5万教会、だから教会女子ネットワークではね、5万教会を目指しましょうって昔はね、郵便局の数って言ってたんですよ。その当時、その言い始めた先生が言ってた時は4万8000ぐらいの郵便局があったんだけど、今2万4000ぐらい減ったんですよ。だからもう郵便局は資産にならなかったんで、だから今コンビニです。コンビニもセブンイレブンが1000店ぐらい途中とか行き始めてるからね、ちょっと不安になってますけど、だけどとにかく皆さん、教会が必要なんです。祈りのリバイバルの集会ですよね。祈りっていうのは神様とのコミュニケーションです。コミュニケーションだから、祈りっていうのは私たちが神様に話し、神様に語るだけで終わらないんですよね。まあ、祈りのコミュニケーション、私たちが話すところから祈りはもちろんスタートします。でもね、もちろん祈りを神様がそういう祈りへと私たちを招いてくださっているので、私たちは祈るわけです。実はね、私たちが祈りたいなと自分から思っているというよりも、神様が私たちを祈りへと招いてくださっているんですよ、ね、だから祈ることができるし、神様に話すわけです。そうすると神様は祈りに必ず聞いてくださるわけです。神様は聞いてくださいます。神様は私たちの祈りを聞かれないことはありません。全ての祈りを聞いてくださってる。その一番の例が詩編ですよ。皆さん、詩編は文句の詩編もたくさんあるでしょ。なんで悪者がこんなに幅利かせてるんですかって、あの悪者の家族が滅びるようにしてくださいって、すごいの見せますよね。だから皆さんが神様の前で何でも祈ることができるんですよね。何でも神様に言うことができます。もちろん隣の人に何でも言っちゃダメですよ。牧師も何でも言わないでくださいね。だけど神様には何でも言えるんですよ、でもそれを神様は受け止めてくださるんです。聞いてくださるんでしょ。神様は聞いてくださるから、あの支援もそうですよね。最初はすごいかっこよく、悪者の計りごとにあります、あざける者の座に座らない、その座左右である、から始まってかっこいいスタートですよね。でももう2年くらいからもうすでに文句たらたらするんですよ。あれ、私たちの人みたいなもんなんですよ。これ言ってください、あれしてください、これしてください、あれしてください、どんどん進んでいく。でも大体135編、140編、140編になると、もう神様主を褒めてまいります。賛美します、賛美します、150編、ハレルヤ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 。
して終わってるんです。だから私たちの祈りの生活をこうやって導いてくださるんです。かっこつけですね、最初はですね。主よ、あなたのお祈りと哀れの中で今日も新しい一日を迎えることができました。だけど途端にね、ふっと思い出すわけですよ。あいつ誰も思い出すわけですよ。皆さんはそんな祈りしてないと思うけど、でもダビデがそうでしたからね。旧約聖書の時代のクリスチャン、まあ、神様の信じ持った人たちが神様に本気でぶつかっていたんです。そうすると神様の回路を変えられた。最後は天にあるものを後ろ込みやって、ね、月とか星は余計なお世話だって言っとるかもしれませんね。俺たちは止まらないでくれ。だけどもう止めることができなかったんです。地にある全てのものを払えよ、動物や死を込めよ。そうやって私たちを変えてくださるんです。だから祈ること、神様とのコミュニケーションのどこで素晴らしいことすれば私たちが変えられていくから、私たちが神様の御心を本当に知ることができる。そうすると神様聞いてくださるだけではなくて、何が起きるかというと今度は神様が語られます。神様語られます。いろんな方法で語られます。こうやってこのような大会、祈りの祈りというような瞬間に来た時に神様語ってくださいます。今日も皆さんの中で、いやそうか、開拓、教会増殖っていう神様からの語りかけをもうね、もうだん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 と震えだと思わなかったんで、そろそろ立ち上がろうかなって、私やりますかって言うかなと思ってる人がこの中に3人いると思いますよ。これとか持ってますからね、気をつけて聞いてくださいね。そうやって神様は語られます。毎日聖書を読むときに神様は語ってくださいます。日曜日の礼拝の中で語ってください。またクリスチャン同士の交わりの中でも神様は語ってください。いろんな方法で神様は語る。でもそれで終わらないですよね。神様から、あ、神様から導きいただきました、語りかけていただきましたで終わらないで、私たちは神様に聞くわけでしょ。でも神様に私たちが聞くということは、聖書では私たちが聞くというときに聞くだけで行わないならば、あなた方の信仰は虚しいって。ということは神様に聞くということは神様に聞いてそれを行うということです。最後に皆さんともう一箇所聖書を読んで終わりたいと思います。フィリピ人の手紙の2章の13節と14節です。皆さん読みましょう。3、はい。神は御心のままにあなた方の地に入られて心を立ち上げさせて、ことを行わせてくださるのです。すべてのことをすり合わず疑わずに行いなさい。アメン。祈って神様にぶつかっていくときに、神様に求めていくときに、神様は私たちに語りかけてくださる。まあここでは志を与えてくださるんですよ。神様を与えてください。そして何て書いてあるんですか。ことを行うのは私たちというよりも、そのようにして私たちが神様に従っていくときに神様はそれを行わせてくださるんです。このピリピ人の手紙の2章の13節はよくね、自己啓発かなんかでそういうような意味合いで用いられることが多い聖書の箇所なので、私はそうではないって皆さんにはっきり申し上げております。私たちが祈って神様に求めたときに、神様は私たちの心の内に語りかけてくださる。あの隣のうるさい厄介なおじさんに声を述べ伝えなさいと心の内に与えてください。それまで全く興味もなかったし、ね、はあ、伝えなきゃって思うのはもう与えてください。でも私たち人間は理性があるから無理と思うわけです、すぐにね。また私のすることじゃないとか理由をつけるのが上手です。私もそうです。私は関係ない、私牧師だからとか、ね、いろんなこと言いますよ。もうついには牧師だからという車につけますからね。そうやって私たちの言うだけで、でもその次のことが重要です。すごいですよね。全てのことを神様が志を与えてくださったことを、神様が私たちに示してくださっていることを、流してくださっていることを、神様が私たちの背中を押しておられることを、全てのことをつぶやかず疑わずに行いなさいって。リバイバルは、私たちがリバイバルされるようになって、それは伝道宣教のリバイバルです。その結果教会が
たくさんあります。そして本当に私たちのそのことを通して日本が変えられていくことを見ることができる。そしてそういう日が近いことを神様に感謝します。皆さん期待しましょう。でも期待するってことは皆さんさっきも言いましたけど、私を用いてくださいってことです。すべてのことをつぶやかず歌わずに行いなさい。神様、そのようにして私たちの教会、一つ一つの教会、教会を生み出していくのを前でくださって、この前にご出していただいて心からお勧めすると同時に、私たち一緒にその働きをさせていただこうじゃないですか。どうぞご気づきください。祈りましょう。今日も神様、私たちに語ってくださいました。私を用いてください。このような願いを私に与えてくださって、子供もらえるし、具体的にはそうだ、私に教会として教会を生み出していきたい、そのように神様に導いてくださって、そのような神様の願い出しを、志を今受け取っておられる方もいると思います。皆さんでお祈りしたいと思います。短い時間になると思います。まあ、できたらですね、この4時間の週間の後に本当にもっと祈っていきたいなと思います。日本で祝うために、教会がどんどん増えていくように、全国に振り返るように、私たちはそうやって祈っていきたいですけれども、今日この週間の中でも私たちお祈りしていこうではありませんか。そしてもし皆さんの中で、ね、本当に神様が私を押し出してくださっている、流してくださっている、そういう思いをまた志を感じておられる方がおられるなら、どうぞ前に来ていただいて、私をどうぞ教会を増殖するために、教会を改革していくために、神様どうぞ用いてください。そのようにぜひお祈りしていただければと思います。ご一緒に祈りましょう。神様の前で応答してご一緒にお祈りしていきたいと思います。神様、感謝いたします。ありがとうございます。神様、どうぞ、あなたが私たちの心の中で感謝いたします。ありがとうございます。
して前に出たものも、また前に出ていないものにも、あなたが新しく宣教の思いを、私たちの福音を述べ伝える思いを、私たちの中に増し加え、新しく私たちの中にその理解を与えてくださったことを感謝します。主よ、私たちはあなたに背くものであったのに、あなたに逆らうものであったのに、私たちはあなたからの愛を受け取っていることを覚えてありがとうございます。あなたから許されているものであることをありがとうございます。それを私たちがこのうちに留めてしまうことは、私たちには耐えられないことです。主よ、これをこの私たちの周りの人々に、私たちの友人に、知人に、私たちは伝えすぎるならば、それは借金を抱えたままでいることであると思います。そのことを悟らせてください。私たちは人々に伝えなければならない借金を抱えていることを悟らせてくださいますように。しろ、豊かな恵みを持って私たちの中に述べ伝える、その情熱、あなたの御心を与えてくださる主を褒めたたえます。つぶやかず、疑わずに、それを行うことができるように、私たちに助けを与えてくださいますように、そのことを感謝します。また前に出てきたままに、どこに使わされていくのか、どこにあなたが願っている神の家を仕立てるのか、どうぞ悟らせてくださいますように感謝します。感謝してイエス・キリストの御名によってお祈りいたします。私たちの宣教者であられるイエス・キリストに大きな拍手を送りましょう。私たちはですね、これを聞いてしまった以上、今日のお昼ご飯食べるときにはですね、心が騒いでしまうかもしれません。しかしですね、その思いがあるならば、どうぞご自由に解き放ってください。お店の、店主、またですね、道を歩いて困っている人々、さまざまな人に語りかける、それも素晴らしいことです。アメン。そうですか。アメン。アメン。私たちを通して神の国は広がっていきます。アメン。ね、そのことは素晴らしい。そのために用いていただけるのであれば、本当に素晴らしいことです。これからの時間、私たちは捧げ物を持って神を褒めたたえていきたいと思います。本当に集会は多くの必要を抱えています。まずは私たちがですね、神様にこの地上に憐れみを恵みをと願うのであれば、まず神の前に私たちが祈りを捧げ、私たちが賛美を捧げ、礼拝を捧げ、まず神に捧げるとき、神は豊かに私たちに供給を与えてくださいます。そのことを信じますか。はい。喜びと感謝を持って、結局賛美する中で神の前に捧げ物をしていきたいと思います。溢れるよ。
みたいなことを感謝します。私たちを通してこの地の闇が打ち破られていきます。神の国が広がってきます。そのことを感謝します。足口の方々ありがとうございました。いくつか、事務局としてアナウンスをさせていただければと思いますが、まずこの後お昼の時間になりますが、本当に食べるところがですね、感謝のことにこの周りにはたくさんあります。そしてですね、残念なことにですね、ここの場所ってあまり食べるためのスペースというものを作っていないんです。ほとんど礼拝する場所に割り振っています。なのでですね、基本的に外食されることの方が楽であるかもしれないです。お弁当などを買ってきて、おにぎりなど買ってここで食べることも大丈夫です。またあそこのスペースもテーブルが2台ほどあるんですが、本当に数人しか座れないので、あまり全員にお勧めすることができません。なので、ご理解いただいてですね、よろしくお願いいたします。そして次の集会は4時からこの場所でとなっています。よろしくお願いいたします。貴重品などですね、物を置かれる方、貴重品等はぜひお持ちくださって、ください。よろしくお願いいたします。感謝します。ありがとうございます。終わります。皆さんありがとうございました。素晴らしい集会でした。次4時からまた放送します。そして今日はですね、7時の放送は一応休みます。7時の放送は休みます。4時にまたお会いしましょう。シャローンシャローンシャローン、後ほどシャローン。